おはようございます。そして明けましておめでとうございます。1月2日でございます。まだ相場は動いてないんですけども、年が切り替わりましたので、まあ年足まではね見ないですけども、月足を見ながら軽く新年の相場を予想していきたいと思います。それでは画面を切り替えます。本年もよろしくお願いします。月足ですけども、トランプ大統領の時はこうやって落ちていたんですけども、バイデン大統領に代わって急上昇してきますよね。こういう風にで、目下上げトレンドが続いてるわけなんですが、私はそろそろね行動の限界点を迎えてくるんじゃないかなと思うんですよ。その一つがここのラインだったんですけども、ちょっとここを超えそうですよね。ですからこのぐらいまではまあまだ行くんじゃないかなと思います。ただね、120円っていうのにこのままだと行ってしまうかもしれないんですよ。さすがにね、ここの防衛ラインを超えたところで日銀の介入が入るような気がします。ですんで今年は日銀の介入が何らかの形であってね、値段を円を高値の方に誘導するようなことが起きてくるんじゃないかなと思います。ですんでね、これはテクニカルではないんですけども、儲けるためボーナスを強制的にもらうために日銀の介入にはちょっとね注釈していきたいと思います。全体的にテクニカル的には右肩上がりです。ですんで全体的には買いでいいのかなと思ってますけどね。じゃあ次はね、週足を見ていきましょう。週足ももう完全右肩上がりですよね。で、去年じゃないかな、お話したエリオット波動はまあ存在してるかなと思うんですよ。こういうふうにね。で、エリオット波動の頂点を抜けて結局上の方に行ったでしょ。だからこのエリオット波動が昨年見つけられたのはラッキーなことです。推進波があって、調整波があって、で、最終的にここまで上がってきたのはエリオット波動の頭を見れたことだと思いますね。じゃあ、日足の方です。日足も右肩上がり。だから全時間軸が右肩上がりですよ。ただ、日足で思ったのが、ここのところで、反転するんではなかろうかと思ったんですけども、まあしっかりとこう抜けていただいたんでね、ここまでは買いでいいかなと思います。で、ここを超えたら、超えていったらね、今度すごい勢いで上の方に行きますよ。でも大抵ここで足踏みして横ばいになるか、下の方に揺れてここにレンジを形成するという考え方も持ってますね。じゃあ次は4時間です。まっすぐな右肩上がりです。ですんで昨年は買いで取れた場面が多かったんじゃないかなと思いますよね。まあここも超えましたしね。ここは一つのいいきっかけになりました。ここを超えたんで、どんどん利益を積み増すことができるようになった年末でした。で、最後1時間なんですけども、まあ相場が空きましたら私たちは1時間を見ることになりますが、前もちょっとお話しましたよね。1時間でボックスを引いたら、ここを越えてここまで来ちゃったよと。だからまあやらなかったんですけども、この幅は振り返ってみると結果的には取れたんだよってことなんですよ。それも前提としては右肩上がりを意識して、右肩上がりの中でレンジを形成する横ばいがあるよってことでね、この横ばいを意識できたことだとからだと思いますね。ここではロスカット食らいましたけどね、懐かしいですね。だから今年はね、相場が動き始めたらレンジを超えて上の方に行くことが大いに考えられますけども、下に行くにしてもそのレベルはここで止まって反転してさらに上に行くってことが見えるってことですね。まあ以上ですよ、大体。で、相場が始まったら多分今お話したことを元に相場解説を組み立てていくことになると思いますので、まあ今のところはね、今日お話したことでちょっと頭を整理しておいていただきたいと思います。それでは2022年もしっかりと FX で頑張って稼いでいきましょう。学んでいきましょう。私は今年と来年ぐらいで FX は退場する見込みです。利益確定ですね。いつまでもやるもんじゃないです。はい、以上です。